こんにちは。シンプルブリューライフの早川です。この動画では発酵食などの食に関する知識やシンプルで快適なライフスタイルを実現する方法などについてお伝えしています。で、シンプルかつ快適な生活を送るために私が断捨離してきたものをシリーズでお伝えしておりまして、で今回はですね、電子レンジですね。電子レンジを断捨離したというお話をしていきたいと思います。はい、電子レンジってもう今どこの家庭にもあるみたいな感じだと思うんですけれども、電子レンジがない家庭なんてほとんどないんじゃないかなというふうに思うんですけれども、やっぱり一部の、そういった健康のこととかを気にされている方の、間では、電子レンジも持ってないとか、そういった方もねよく、聞いたりします。で、私もですね、どうでしょう、5年ぐらい前までは電子レンジ普通に持っていましたし、普通に使っていたんですけれども、やっぱりそんなところで、その健康に興味がある方々とかですね、食に興味がある方々というところで、いろんなお話を聞く中で、やはり電子レンジを使うとなかなかいろんな害があるということを方々から聞きますので、実際に本当に害があるかどうかっていうのもわからないんですけども、一つ言えることとして電磁波が強いっていうのは確実ですよね。なので電磁波をあんまり大量に浴びたくないっていうのであれば、スマホとかももちろんそうなんですけども、電子レンジって結構すごく電磁波が強いようなので、そういったところで、なるべく使わないようにした方がいいのかなといったところがあります。で、その電磁波の問題と、あとはその電子レンジで物を温めると、その食べ物に含まれている栄養素が壊れる、ビタミンが壊れるみたいな話もちらほらあったりしますので、そういう害からなるべく逃れたいっていうのもありますし、そういった害はともかくとして、まずその電子レンジで物を温めると食べ物がまずくなりますよね。確実にまずくなるんです。それはもう別に研究で分かっているとかそういうことではなくて、もう自分の味で自分の舌で分かりますよね。普通に出来たての、例えば何ですか、煮物とか出来たてとか、できて少し時間が経ったぐらいのものをですね、そのまま食べるのと電子レンジで一度温めてから食べるのって全然味が違うんですよね。やっぱり非常にまずくなります。あとはちょっと温めすぎると硬くなってしまったりとか、しますので、そういったところでやっぱりあんまり使いたくないなというのがあって、だんだん使わないようにしていきました。で最初のうちはですね、電子レンジを使わないようにした時に困ったのが冷凍食品ですよね。市販の冷凍食品とかもそうなんですけど、市販の冷凍食品って今はもう全く買わないんですが、ただ自分で作ってお米とかですね、ご飯炊いたやつ、いっぱい炊いて、でそれを小分けにして冷凍しておいたりとかで、食べる時に温めるっていうことをするんですけれども、それをですね、やっぱり普通に冷凍したお米って電子レンジで温めるっていうのが当たり前だと思っていたので、じゃあこれどうやって温めればいいんだろうっていうふうに思って、最初もう全く知識がない時とかはそのまま常温でずっと置いといて自然解凍すれば食べれるんじゃないかっていうふうに思っていたことがあったんですね。でそれを実際やってみたら全くダメで、一回固まったお米って、再度温め直してあげないともうボソボソになっちゃって全然食べれないんですよね。なのでどうしても温める必要が出てくるわけなんですけれども、そういったところでじゃあどうしようって考えた時に、いろいろ、湯煎とかですね、試行錯誤して、たどり着いたのがせいろですね。せいろを使って温める、蒸し器でもいいんですけども、せいろってすごく使い勝手がいいです。なので今はですね、冷凍した、冷凍ご飯ですね、ご飯を冷凍したものとか、ちょっとおかずとか残ったやつを小分けにして冷凍したものとか、そういったものは全て解凍するときにせいろを使っています。でせいろっていうとちょっとなんていうんですかね、敷居が高いというか、そんな大げさなものみたいな風にもしかしたら思うかもしれないんですけども、せいろってすごく簡単なんですよね。
鍋、下の鍋、何でもいいんですけど、こう大きめのこう広い口の鍋があって、でその上にそのせいろを2段ぐらいあれば十分かなと思いますけど、2段3段ぐらいのを買って、でそれに置いて、その中にもう物を入れて、あと火にかけるだけで、温まりますので、で場所もですね、結構場所取るかなっていうふうにも思うんですけど、電子レンジをなくせば、そこに置けますよね、せいろそのまま。電子レンジ置いてあったところにせいろを置けますので、電子レンジの代わりにせいろって考えれば全然場所は取らないです。でかつ私の場合はですね、せいろをこう吊るして保管しています。なのでこうボンってそのまま置いてしまうとちょっと場所を取るんですけども、壁とか冷蔵庫とかそういったキッチンのなんていうんですかね、ちょっと空いたスペースに吊るして、保管するってことをしていただくと、すごく場所も取らないですし、あとせいろって使った後ちょっと乾かさないといけないんですけども、吊るす保管にしておけば、もうそこに収納のスペース、もともと収納している吊るすスペースにこう引っ掛けておくだけでも乾かすってこともできますので、もう全然乾かすスペースも取らなくていいというところで、非常にですね、小スペースで、使えます。電子レンジがあった時、電子レンジって最近結構大きめじゃないですか。で電子レンジがあって、なおかつトースターもあってみたいなのがスタンダードだったわけなんですけども、電子レンジを一回ですね、家からこうなくしてみるとめちゃくちゃ広くなるんですよ、キッチンが。こんなに場所取ってたのかっていうぐらいキッチンが広くなりますので、それもすごくメリットですね。はい。とにかくですね、電子レンジを使うと、美味しくなくなってしまいますので、それを代わりにですね、何かこう冷めたもの、例えば、夜作って、置いたものを、家族の方が誰か帰ってきて夜中に食べるっていう時とか、電子レンジでチンして食べるっていうのが一般的かもしれないんですけど、そこちょっと一手間ですねして、一手間って言っても別に鍋に水張ってですね、火にかけて置くだけなので、ただ時間が少しかかります。電子レンジで3分ぐらいで例えば、冷凍ご飯解凍できたところを、せいろで蒸しますと、20分、15分ぐらいですかね。ものによって、量にもよるんですけど、15分とかかかるので、確かに時間はかかるんですけども、手間はそんなに、そこまで一緒かなというふうに思います。で、電子レンジで、例えば冷凍ご飯一つとってもですね、電子レンジで加熱したものとせいろで蒸したものって比べるともう全然味が違います。もう本当にこんなに美味しくなるんだったら、もうなんでもっと早くやらなかったんだろうと思うぐらいですね。特におかず系はすごく思います。焼き魚とか煮た魚とか、肉じゃがとかそういうものとかもですね、電子レンジで温めたものとせいろで蒸したもの食べ比べると本当にみずみずしさとかが違いますし、ふっくら仕上がりますので、やっぱりこうせいろを使うってすごくいいですよね。あとその電子レンジだとウィーンっていう音がして、で最後チーンとか、最近のやつはチーンとか言わないかもしれないんですけども、ちょっとそういう機械音がして、でなんとなくその機械の箱から取り出すみたいな感じなんですけども、せいろだとやっぱりその使われているせいろの素材にもよるんですけども、加熱することによってそのせいろからいい香りがしてくるんですね。なんか食欲をそそるようななんか手作りしてるみたいな香りがしてくるので、それもやっぱりねメリットかなというふうに思います。はい、なので、電子レンジをこう普段から使っている方っていうのはなかなかその電子レンジをなくすっていうの勇気がいると思うんですけども、一度まずこうせいろを買ってみてもらいたいんですよね。ちょっと今写す現物を持ってくるの忘れちゃったんであれなんですけど、概要欄の方に、普段私が使っているせいろの、を買えるような、リンクとかも貼っておきますので、別に、ね、それじゃなくてもいいんですけども、とにかく安いのでいいので、まずせいろをこう買ってみてください。でせいろもこのなんていうんですかね、木の種類がいろいろあって、ヒノキとか竹とか、あと何があったかな、あるんですけども、ヒノキとかはやっぱちょっと高いです。
なんで竹で十分だと思うんですね。竹のせいろで十分なので、それだったら本当に安く売ってますので、あと下にこう、置く鍋も別に専用のものではなくっても、ちょうどそのせいろに合うその、臭がですね、円臭がそれにちょうど合うようなものであれば全然問題ないですので、そういったものをですねちょっと代用していただいたりして、一度やってみていただきたいなというふうに思います。絶対にそれをやりだすともう電子レンジだんだん使わなくなります。で電子レンジもだんだん使わなくなっていったらもうあるのが邪魔でしょうがない。で最終的に電子レンジもういらないかなって言って電子レンジ処分したらもうこのスペース、この有効活用できるスペースなんて広くなったんだこのキッチンっていう風にめちゃくちゃ感動すると思うので、ぜひぜひですねやってみていただきたいなと思います。であとですねちょっとおかず本当に小さい小皿に入ったようなおかずを、冷たいままじゃなくて温かくして食べたいっていう時にでもなんかそれだけのためにせいろを使うのちょっと面倒くさいとか、そういった時もあると思うんですけども、私がですねたまにというか結構しょっちゅうやるんですけども、しょっちゅうやる裏技としては、コンロがこうあってでコンロには魚焼きグリルってありますよね。で魚焼きグリルのこう煙が出てくる穴みたいなところがこのコンロの一番上のところにあると思うんですけども、あそこからですねかなり魚焼きコンロを使った時に、熱がかなり出てくるので、そこにその穴が開いてるところの上に温めたいおかずとかを乗せておくんですね。お皿に乗せて。そうするとかなり温まります。結構グツグツしてくるぐらいそこで温めることができるんですよ。なんでも、これ魚焼きグリルを頻繁に使う人しか使えない裏技なんですけども、私はお肉とかを焼くとき絶対魚焼きグリルで焼くんですね。フライパンとかで焼かずに魚焼きグリルで、グリラーとかを使って焼いてます。それなんでかっていうと、フライパンとかで焼くとその都度周りを拭かなきゃいけないんでめんどくさいんですよ。なのでグリルを使うと汚さずに、グリルの中も汚れないようなそのグリラーっていうやつを使ったりするんですけども、とにかく掃除をしないで済むので、魚焼きグリルをほぼ毎日使います。で、グリルを毎日使うってことをしている人はそこに余分な熱放射されている熱がそこにあるわけなので、それを有効活用して、グリルで、魚焼くときにそこに温めたいものをちょっとポンポンと置いておくということをすると、非常にこれガス代の節約にもなりますので、これぜひですねちょっとやってみていただきたいなというふうに思います。はい。ということで、今回はですね、私が断捨離したものシリーズ電子レンジということで、お話ししていきました。ということで今回の動画は以上となります。この動画をですね気に入っていただけましたら、ぜひぜひチャンネル登録、あといいねボタンですねよろしくお願いいたします。あと概要欄に普段私が行っています発酵食とか、あと調味料の教室の、予約ページなども載せておきましたので、オンラインの講座なんかもありますのでね、ぜひぜひ、ご興味のある方はご覧ください。はい。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。